どうぞこちらですよ。よかった。よかった。お久しぶりです。どうも。世界一。うん。ティッシュを持ってきて。ティッシュ。手元に。おお、いちごいちごいった。カネさん、これまでで一番楽しかったことは何ですか？今が一番楽しい。カネさん、いっぱい食べて。おめでとうございます。まだなんでか分かってる。これね。ちゃんと覚えてる。カネさんありがとうございました。カネさん終わりました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。たくさん。